私は昔、神を導いた鹿、と言われていた。山から降りた白い一頭の物語の先に、今の私がいる。名は日本鹿。体長は約 1.5 メートル。体重は季節で変わる。角は毎年生え、毎年落ちる。寿命は10から15年。長いとも短いとも言えるが、事故や病気で終わることもある。肩書きは時代で変わった。かつては、神鹿、そして今は、観光のアイコン。けれど中身は一頭の生き物だ。横断歩道の向こうで、私は信号と君の動きを見る。ここでは、古い祈りよりも、君の手の、せんべい、が私の行動を左右する。それが現実だ。昔話は昔話。私は今の街に合わせて生きている。子供は笑い、大人はカメラを構える。見慣れているのに、私の性質は案外知られていない。覚えておいてほしい。私のお辞儀は愛想ではなく、合図だ。私が学習した取引の最初の一手である。君が一礼すれば、私は一礼を返す。その単純さが、しばしば誤解を生む。神か、獣か、資源か。呼び名はいくつもある。だが私は一頭の命。角の重さも、空腹も、震えも、この一つの体で受け止めている。君の一手で私の今日が変わることもあるし、君の気まぐれで私の明日が危うくなることもある。私は鏡のようだ。君の礼儀も、欲も、無関心も映す鏡。私の瞳に映る君は、どんな人間だろう。ここ、奈良公園においては、礼がお互いの合図だ。君が一歩近づき、私は一歩だけ残す。君が一度首を下げる、私も一度下げる。それが、始まりの終始。せんべいは、その後だ。だが覚えておいてほしい。私の主食は芝。の芝を噛み、一日を反芻して生きる。せんべいは、おやつ。嬉しいが、食事の代わりにはならない。君の一枚で行動は変わっても、体の仕組みは変わらない。礼は、儀式であり注意のサインでもある。頭を下げる動きは、つつきの予備動作とよく似ている。合図を読み違えると、すぐ事故になる。そして私は、周囲の音に敏感だ。カメラを構えるのなら、もう一歩だけ距離を取ってほしい。君は私を、マスコット、として見るだろう。私は、君がどれだけ早く理解するかを見ている。一度でわかる人もいれば、10度伝えても踏み込みをやめない人もいる。その差が、青あざを作るか、良い思い出を作るかの違いだ。私は取引を拒まない。だが、取引は対等だ。君が礼を書けば、私は身を守る。君がルールを守れば、私はこの都市を信じる。この公園は、神話と、観光と、日常が近い場所で重なっている。私たちはそこで、今日も同じ儀式を始める。お辞儀を交わして、ゆっくりと。君の手の一枚で、私の警戒は少し薄れる。けれど、完全には消えない。野生という、私の最後の名前を忘れないでほしい。春。草が柔らかくなり、命を育む季節となる。母親は出産期を迎え、私は仲間の緊張を感じ取る。角は血行が増し、額が熱くなり、根元がムズムズする。私は姿勢、歩幅、視線で自分を見せる。静かだが、次の季節に備えて気配は鋭くなる。やがて、地面に小さな斑点、小鹿が生まれる。生まれたての斑点は臨床に溶け込む保護色で、じっとしていれば見つかりにくい。鳴き声は小さく、体も弱い。だから、近づかないが一番の守りだ。母は牙の代わりに距離で戦う。私は人間が近づきすぎれば睨んで下がらせる。ここでは写真を撮る一歩が命の一歩になる。初夏。母子が柵の向こうで休むことがある。鹿園は一時避難のための場所だ。安全のため触れない距離を保つ。触れないことが守ることになる。秋。草の匂いが濃くなり、繁殖期で気が立つ。角は誇りでもあるが、同時に危険にもなる。だからここでは、角切り、という儀式がある。掛け声が響き、
人がロープと竹竿で私を追い、捕らえて角を落とす。見た目の誇りは軽くなるが、その分、誰かの安全は重く守られる。これは屈服ではない。人としか、双方の安全を優先する、取引だ。角は毎年生え、毎年落ちる。奪われっぱなしではなく、季節が来ればまた伸びる。命を守り続けるために、誇りを一時的に手放すだけだ。それでも、体に負担はかかるし、捕まる過程は苦しい。心のどこかで、神を縛るな、という古い声がよぎる。同時に、命を守れ、という声もある。私たちは毎年、その葛藤の中で判断する。君が見ている前で、安全を選ぶために。暴力は、音が軽い。蹴りの音は1回。笑い声は重なり、シャッターの音は無数に響く。それらが混ざった動画が、空に投げられ、回り始める。再生数が増える。いいねが跳ねる。だが、蹴られた痛みが失われることはない。画面の中で私はマスコットになり、画面の外で私は筋肉と骨になる。1秒ごとに、私の体温は現実へ戻る。1フレームごとに、君の感情は仮想空間へ逃げる。私の肋骨は、数字の桁で守られない。人間は私たちを天然記念物と呼び、特製のせんべいまで作った。ただ最近は、見慣れない人間が増えた。いろいろなものを落とすことが増え、時には暴力を振るわれる。私たちを保護するルールが増えていくのはありがたい。ただ、文字だけでは守りきれないのが現実だ。最後に私を守るのは、君の手、距離、時間の使い方だ。私は怒る。だが、私の怒りは牙ではなく、目の奥で燃える。だから私は睨むだけで、踏み出さない。君が一歩引けば、私は一歩収まる。それが共通語だと、信じたい。君は言うだろう、冗談だよ、と。画面の向こうで君は笑うだろう、ネタだよ、と。ネタとは何か。誰かの痛みを、恐怖を、誰かの娯楽に交換することか。笑いや娯楽は、他人の痛みを材料にするべきではない。私は無抵抗ではない。角も足もある。逃げる選択もある。だがここは街だ。逃げ道は人の都合で曲がってしまう。だから私は、法と街、そして君に頼る。いいね、は痛みを軽くしない。再生数、は命の数ではない。画面を閉じても、私の鼓動は止まらない。映らない場所で、私は今日も生きる選択をし続けている。数が増えると、見た目は賑やかになる。写真もうまく撮れる。声も弾む。けれど、私たちが食べる草の量には限りがある。胃袋は季節に正直だ。せんべいは、あくまでもおやつなのだ。一本の木が消えれば、どんぶりが減り、来年の私の体温が変わる。芝の配分、植生の入れ替え、観光の流れ、人の時間割。それらが私の食を左右する。私たちは会議に参加できないが、結果には従うしかない。数が増えると、誤解も増える。君たちは増えすぎた、と言われるとき、私は尋ねたい。増えたのは私たちだけか。画面の中の、いいね、街の中の足音、餌の写真、捨てられた放送。どれも、数だ。数は乾いた音で膨らみ、しばしば静かな場所を押しつぶす。私は悲しむ。事故で倒れた仲間の前で、私は言葉を選べない。ただ、草の匂いとアスファルトの温度を覚えるだけだ。私は怒る。かわいい、を盾に、規則を軽く扱う手を。私は警戒する。管理という名の愛と、放置という名の自由を。それでも、私は都市を信じたい。運ぶ手、吐く手、植える手、見守る手。見えないところで多くの手が動いている。その働きが、私の冬を支えてくれることがある。一枚のせんべいより、一回の清掃や一本の植栽が私を支えてくれる。祝福は、時に多すぎることもある。だから、私は小さく願う。適切であれ、と。君の一歩、君の一声、君の一枚。そのちょうどが、私の明日を作る。夕方、影が伸びる。私は一度首を下げる。
君も一度下げる。約束の形は単純で、毎日試されている。私は鏡だ。君の行動を映し、同じだけ返す。礼儀も、欲も、退屈も、勇気も、映したものに従う。君が距離を測れば、私は近づける。君が線を越えれば、私は離れる。君が笑いを優先すれば、私は痛みを覚える。君が守ってくれれば、私は安全に信号を渡れる。神でも、資源でもない。私は一頭の生き物だ。今日も反芻し、地面を確かめ、鼓動を季節に合わせる。ここでは、その積み重ねが全てだ。覚えてほしい。君の一枚は、私を呼ぶ。君の一声は、私を助ける。君の一行は、私を見逃す余裕になる。君の一歩は、私を生かす距離になる。どれも小さいが、結果は大きい。私は、君を憎みたいのではない。私は、君に頼りたいのだ。この街を、まだ一緒に歩きたい。この公園で季節を受け取り、草をはみ、夜を越えて朝に備える。それが私の全部だ。目をそらさないでほしい。最後に一礼を交わそう。ゆっくり、深く。そして、それぞれの道へ。